続きですね、もうもろ、うん、でもまあちょっと続き、まあ話の内容はそうね、ちょっとまあ質問をしながら少し今変えて、まあ、YouTube についてね、うん、どうだった、うん、さっきね、まあでもこれからも、うん、今からもそんな感じですか、まあね、ちょっとまあ話変わるんですけど、うん、やっていきましょうと。ちょっとせっかく絵を置いてあるんであれですけど、ね、これ説明が長くなっちゃうな。俺のインスタに載ってるんです。はいはい、載ってますね。これ木村翔さんと、ね、ちょっと今確認しますね。すごいよね。これなんか、まあ、ちょっと切れてるとは思うんですけど、まあ、上から下からちょっとまあ全部違うんです。まあ、うん、何絵の具ぶつけたようなすごいエネルギーをね感じられるものなんですけど。すごいね。これいつでしたっけ？東京に合宿行った時、試合の前なんで11月ですね。11月にこう行った時に木村翔さんと、はい、RSC さんと、はい、アーティストの、うん、丸橋聡さん、はいはいはい、画家の方がコラボして、うん、これだから丸橋さんの絵なんですけど、うん、そのがコラボして木村翔選手の応援 T シャツを作ったみたいな、はいはい、を丸橋さんの絵がたくさん飾ってある個展の中に入ってたね。コラボしてた、要するにそう個展の中に T シャツも置いてた、はい、でも俺 T シャツのことしかまず知らなくて、はい、合宿途中ね調べて行ったんです。木村さんに連絡をして、うん、今から行きますって、はい、で行って、そしたらなんか個展会だった、うん、まあなんか知らなくて行ったんですけど、うん、そしたらね木村選手の、うん、T シャツをまあ買おうと、はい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 、買ったんです。1枚1万円ですよ、たっかっ、うん、全然あれだったんで俺黒と白があったんで2枚買ったんですよ。今でも結構着てるんです。着てますね、かっこいいですよ、ね、うん、そうあれかっこいい、うん、XL 買って XL 買俺の家の乾燥機で麺の生地は縮むんで、まあ、L サイズぐらいなんで、はいはい、今ね俺 L サイズなんで、うん、T シャツとか、はいはい、L サイズ着て、うん、L サイズじゃないし木村さんの T シャツを着てやってるんですけど、その時にいっぱい個展があって、うん、こう仲良くやってる、うん、その、まあ、アーティストさんたちの仲間とかもいっぱいいて、はいはいはい、やってるとなんかね絵がいっぱいあったんですけど、うん、なんか正直ですよ最初、うん、なんか俺このまま来て紹介のされ方が、うん、その皆さんに紹介の仕方が、はい、木村さんが、はい、僕からベルトを奪った戦いですみたいなで紹介をしてます、はい、まあでもそこに対してお互い何もないから、はい、あ、そうですみたいな、そうです、うん、そうですは言ってないかもしれない、はい、まあでもその何もないんで、はいはい、いや、あると思う、わかるよ、で、まあ本当にかっこいい人なんで、うん、好きなんで、うん、で、ちょっとそういう紹介をされたので、そんな紹介されたら俺なんかただじゃ買えないっていう気持ちに勝手になってしまい、うん、ね、あの何を言わなかったけども買う気で見始めたんです、はいはいはい、で、うん、まあ俺絵とか買ったことなかったんですけどこれぐらいの大きさになっちゃいいのかなと思って1個すごいよね、インパクト、はい、インパクトすごいよね。こんな急に一気にワッと来てパッと決めていいのみたいな、木村さん言われた、いや本当に俺これいいと思ったから、はいはい、買ったことないのに何かエネルギー感じられると思ってこれを買わせてもらって、はい、なんかすごくいい買い物ができたんですけど、木村さんがそこの個展1週間やってたのに何か買ったんですか、はいはい、言ったら周りがな、いや1週間も何一つ買わねえんだボルカス言われてかわいそうに大丈夫かなこんなこと、あ、まあまあ、はい、すみません、ネタにいっちゃい木村さんすみません。あとこれはちょっと最近のね YouTube の話でしたけど、はい、あの田中ラオウさん、はい、八重樫さんとのコラボをした時に、うん、八重樫さんと田中ラオウさんが、午後にコラボするんです、ね、で午前中に自分が行った時に、うん、自分が来るからっていうことで見に来てくれてたと、はい、見に来ただけかなと思ったら絵も描いてきてくれてたと、はい、もらったやつですね。めっちゃ嬉しかったですね、びっくりしました。これ ね、インパクトすごかったね。あとなんだろう、ラオさんの絵、まあ、絵もそうですけど、うん、その前になんか見つけて殴りましたよね。殴りましたね、はい、殴ってください、思いっきり殴りました本当にでも
ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しかった。めちゃくちゃいい。なんで僕の家にある好きな絵を2つちょっと、はい、ね、ちょっと切れちゃってると思います。すいません。後で綺麗なのだけ撮っておりますので、はい。準備がすごく雑なんです、ね。雑なんですけど。はい、やってますと、まあね、はい、最近何こういろんなあれ話がすごい切り方が今の話いらんかったぞみたいな。いやいや別にこう興味のあることじゃないこれですね、一つのね、はいはい、最近興味のあること、最近興味のあることは、うん、なんでそれこそさっきの動画でもちょっと後半部分にね、はい、多く喋ってたんですけど、はい、あの自分の心を変えていくようなちょっと勉強したいなと、それをあと伝える言葉も身につけていきたいなというのがあって、うん、別にそれはこうメンタルトレーニングとかではない。トレーニングって言うんですかね。まあいい、なんかでも全然そういうのではないのか。成長したいっていう。まあそうですね。うん、あとまあ経営とかも含めて。うんうん、鬼ラジのあっちゃんの YouTube 大学そのなんかすごい勉強になることたくさんあって、うん、ああいうのとかも見てることもあるし、うん、そうそういうのすごい興味あります、ね。うん、まあただそういう YouTube ばっかり見てるかって言ったらそんな全然結構いろいろ見てるんですよ、うん、そうでもない。そうだからちょっと結構多種なんですけど、そんな YouTube とかで言うと、はい、何ていうかな、それこそ朝倉未来さんから始まった限界自慢のやつとか、はいはいはい、まあ、ちょっとそっからの流れですけど、うん、あの K1 の安保ルキア選手の限界自慢、ほう、そこで最初に出てたヒロキ、うん、ひろきくんの何だったっけな、うん、ひろきチャンネルだ、はあ、そのままの多分名前のあの喧嘩自慢のまた喧嘩自慢のやつとか、あとはまず何やつやかな、俺ちょっと登録してる感じ、登録してるんですよ、また登録してるんですよ、うん、あとは最初ちょっと言ってたかもしれないですけど、普通にジャックポットとか、あ、はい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 、関西の、ね、はいはい、ドッキリとか、ね、言ってたね、ジャックポットとか、あとめちゃくちゃたまに、なんだろう、しばなんチャンネルって東海オンエアってすごい YouTube、はい、東海のその中のメンバーの一人と奥さんが今言ってる、ね、そ、まあ、家族のやつ、おう、そういうのもちょこっと見たりとか、おう、あとはちょっとすごい全然違う動画で聞いたんですけど、ね、うん、まあ、あとは何だろう、細川バレンタインさんの、はいはい、前向き教室とかね、うん、こう見たりしてます、うん、そうなの、そう、そう、何こう今ね、うん、こういろんな人にこう会っていろんな刺激を受けてるじゃないですか、こう急にすいません質問はしたいことがあったんで、はい、いうかな、自分の理想型、大人26歳、もうすぐもう今日26歳なんですけど、そう、この動画上げてる時に、うん、そうですね、どういう大人、こう理想型みたいなの見えてきた、まあ、大人なんだけどね、理想型、うん、なんかボクシングじゃないっていうところもすごい成長したい、その渇望があるじゃない、すごく、あ、願望、うん、願望っていうか、なるほど、理想、うん、まあ、今言ってた話もちょっとつながってくるのかな、やっぱりこう、うん、知的な感じは、うん、好きは好きなんで、うん、そのまあでも知的な人じゃないと好きじゃないかっていうと、うん、それはもう全く違うんですけど、うん、まあ、自分は、うん、そうですね、なんかそういう相談とか何かされたとしても、うん、それをなんか解決してあげれるとか、うん、ちょっとそういう意味で頼りになる、はいはいはい、うん、すっきりさせてあげれるとか、まあ、もちろんそれが行動ででもいいんですけど、うん、まあ、頼りになるとか、うん、あとはそうですね、その言葉で悩んだ時にちょっと方向性を定めてあげれるとか、はいはいはい、うん、それがまあ伝えられる能力もあるとかだったらなおさらいいし、うんうん、そう、あとはいろんな経験をしてる、はい、いろんな経験をしてそれを言葉でいろいろ伝えて、うん、なんか下の子たちにね、うん、導いてあげれる人はいいかな、うん、でもちょっとそこで重要なのが、はい、うん、何か話をバーってグループで例えば始まった時に、うん、そうなってくると頭でっかちになっちゃってすぐ何か自分が言ってあげようとか、ほうほうほう、なんかこういう風になんかアドバイスしてあげるっていうのを考えちゃうとか、
そういう風には絶対ない。なりたくない。で、そのバカなところとちゃんとしたところっていうのはすごく両方持ってて、はい、そこをバランスよくというか、はい、真面目な話しようってなったらするだけで、うん、普段はもう全然そういうのは出さない感じ。ノーアル、がいいですかね。ノーアル高爪を隠す的なね。ああ、うん、ちょっと勉強不足すぎてそのことわざ知らないですけど。そうそうそう、はい、もう能力ある人は基本的にあんま見せないし、神戸もずっと垂れてるし、うん、僕の師匠というか心の師匠、うん、上村直美さんって冒険家がいたんですけど、はい、もう本当に自分のことはすごいやりたいことをやりたいんだと、うん、だけどなんていうかな、そのことに対してはちゃん、まあ、一生懸命、うん、でも社会不適合者でもあったわけ、うん、でバイトしてとかもうお金50ドルだけ持ってアメリカ行っちゃうとか、うん、すごい人なんだけど、うん、やっぱり 夢をちゃんと具現化して、うん、でちゃんと本も5冊残してらっしゃる、5冊6冊残してらっしゃるかな、うん、生き様を全部書いた、うん、バイブルみたいな、私的な本、そうだ、まあ、そういう風に通ずるものがあって、はいはい、結局ボクシングって一つの表現じゃない、うん、あなたのでも違う方法もある、はい、それをちゃんと分かってもらうっていうか知ってもらう、うん、まあそういう使命を多分持ってるんだと思う。まあ、ボクシング一番ならもう変わりないし、うん、まあまあ、それにもプラスになることはね、うん、いうことですよ、ね、うん、何でもプラスになるんじゃないかなと思いますよ、それはもう、ね、僕もでも尊敬する人も結構いますよ、うん、尊敬する人いますよって別に自慢することでもないですよ尊敬する人でも身近な人結構、まあこの人がっていう人はまああれにしても身近な人は、うん、周りの人はもうかなり尊敬してる人ばっかりですかね、うん、まあなんか八重樫さんとのね最近動画でもあるよね、はいはい、会長のこととかもちょっと喋ったり、うん、まあ、本当にボクシング一途な人なので、ね、うん、会長は そうね、そこは本当にまっすぐにそれだけを見てずっとやってるっていうのは、うん、やっぱかっこいいなって思うし、うん、尊敬するし、本当に周りの人って結構尊敬してる人いっぱいいて、うん、ね、うん、なんだろう、こうたくさん経験して、うん、うーん、力つけてこうや自分に自信持ってやってる人とか、うん、だけど自信持ってるんだけどただ勉強は怠らない、うん、はい、常にそういう人とか、うん、まあそれ河合さんなんですけど、うん、フィジカルトレーナー、うん、あとはゼロからでも俺は何でもやれるって言って、うん、自分のやりたいことに対して、うん、最初からも無理だって諦めずに、うん、行動に、うん、移して諦めない人たちとか、うんうん、それはまあ自分の父親だったり、はい、まあ、今回、うん、まあ、今までもそうですね、ボクシングだってやった経験ないところからゼロまで自分自身3階級も制覇しましたし、はい、うん、これからも今からも変わろうとしてるのはあるからすごいなって本当に思うし、うんうん、高人さんだって今マッサージずっと毎日やって、はい、うん、最近はね、なんだろう、ジムで終わったら毎日やってくれてるんですけど、はい、そういうのを、マッサージなんかもちろんゼロのところから、うん、何かできることないかって言って、はい、始めて、うん、もうまだ1年も経ってないですけど、やっぱりもうすっごく、うん、もう怪我してないっていう効果もあるし、うん、教えてくれもらってる人とかにもすごいやっぱ認められだしてるし、うん、いろんなとこから会長も最近はいつといつはやってくれみたいな感じでやって、会長もジムでやってもらったりとか、まあ認めてくれたりとか、そうやってゼロから生み出してやる、やっぱりすごいな。ちょっとついでなんで上田さんとかの話もついでじゃないですけど、あと大輔さんとかもそうだし、上田さんとかもそうですけど、他人に対していろんな犠牲を払ってる人、いろんな犠牲とかリスクを犯すできる人、まず大輔さんでトレーナーですね、はい、大輔さんは大晦日試合終わってから2人でしっかり組んでやりましょうって言った時に、時間の過ごしっかりつけるために今の仕事を辞めて違う仕事に就いた、うん、まあそこでもね、こうボクシング関係の人に、はい、協力してもらったんですけど、その仕事をやりながらボクシングってもうすぐそんなの、はい、なんていうんですか、自分の生活変えてそこにかけれる、うんうん、すごいなと思うし、こう上田さんもさっきの動画で最初の方に言ってた、うん、はい、なんだっけな、こう
いろんな人を見てた、選手を見てた、はい、その記者という立場から、うん、ここも個人を見る、うん、まあ記者も続けてますけど、はい、個人のチームの一員になるっていうのは、うんうん、いろんなやっぱり言われることなりリスクもあったと思うし、うんうん、今京都に住んでるんですけど、はい、まあ、そこからねこう名古屋のジムとこう関わってっていう、うん、まあ、今後どういう形になるのか分かんないですけど、まあね、うん、いろんなリスクをやっぱり、うん、もう今喋ってないこともたくさんあるんで、はい、そういうのをあっても今自分やジムにこうかけてくれてるっていうのは、うん、そういうのはねやっぱり人のためにできるっていうのはすごいな、うん、まあでもそういうの尊敬してますね、まあ、そういう風に気持ちに流してくれたんだよ、うん、別に褒め合いをしてるわけじゃないけど、うん、流してくれたから今素直に楽しいし、うん、本当日々いろんなこと起こるけど、うん、なんかすごい生きてるなって思う。生きてる。いや本当に生きてるなと思う。思える。でもいいです。いい表現ですね。うん。死にかけてたんですか。死にかけてたね。てか記者時代ってもう大変だったからやっぱり。あ、なんか、うん、なんだろう、取材いろんなとこに行くとか、うん、書くのに追われるとか。追われるとか、あとね自分の文章力のなさとかいろんなことを知ってしまう。ああいうこう何かを作り出すクリエイトする仕事って、うん、どっかにね限界を感じちゃったこともある、ただまあ俺らしくっていうのに気づいてちょっと楽になったところもあるけど、うん、なんかみんなの真似しなくていいやとか、そんな文章でテクニック使わなくていいやとか、うん、急に気づいた時もある。だからそれからはちょっと楽だったけど、うん、なんかそういうのもある。なんかでもそれぞれいろんなことを仕事をしてると気づくことはいっぱいあるから、うん、日々それこそ同じで成長したいと思ってるし、うん、成長させてもらってます。いや同じです、うん、でもなんかそのなんだろう、話ちょっとつながりで、うん、この1年、はい、チーム構成というのに、うん、チーム構成になんか言い方が気持ち悪いけど、まあ関わる人たち、関わるチームね、チームと、うん、こうしてやれるようになってどうでしたか。まあ、うん、いろんな変化があったと思うし、いろんな初めて、ね、もちろん初めて会って初めて付き合う人たちがいっぱいいる中で、はい、刺激だったりとか、うん、大変だったこととか、うん、そのあるチームに入ってきたみたいな形になるから、はい、でしかもすごく自分と一番近いポジションになるし、うんうん、自信はあった、うん、正直あったし、こうやったらいいのにこうやったらいいのにっていうのを俺ならできるというか、そうは思ってた。でも半分ぐらいしかできなかった、うん、っていう感じかな。思ってたより、思ってたよりはもっとこういうことをしてあげれるのよ。そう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 、まあまあそれはコロナとかもあったし、うん、ね、お互いさっきの動画でも言ったけど海外っていうところも、うん、まあ、今は行けないわけだし、うん、でもそろそろね皆さんワクチンも打ってきて、うん、アメリカではバンバンもう興行もやって、うん、ね、試合いっぱいしてるんで、そこに食い込みたいなと、うん、もうそろそろ動こうよっていう感じよね、うん、それはこうチーム構成ができて今の周りだったら十分あのセットで行って、うん、1回勝負したいっていうのは今は正直思ってる、うんうん、うちのセットで、はい、うちのセットで、うちの畑中チームで、あーチーム構成で、あのセットで行って、うちのセット戦いたい、はい、なんかそれはいいことじゃない？なんかすごく、いや、いいことです、もちろんもちろん、うん、それやんないとスタートしない。そうで、それぞれがなんか経験してくれて、海外は強いからその経験してくれて、で俺とかも行ってるし、お父さんも知ってるし、はい、うん、ね、大ちゃんとかもまあ大輔さんも行ってるもんね、フィリピン。まあ、国はいろんなところで、ねうん、どこでも農塾とかで何でもできるしですけど翔太さんの試合ではいはい、そうねトレーナーして、うん、ボホールでフィリピンやってますから ね、 そ う、 そ、 う、まあ、そういうの一体となって、でこう、いかに本当にどんなアメリカ行こうがフィリピン行こうが、うん、どんな状態でも普通にリングにあなたをあげる仕事、うん、わあ、すごいしためちゃくちゃした。そうですね、
普通にどこであっても自分の力を出せるっていうのがやっぱ本当の強さっていうのは自分の中にもあるんで、うん、上田さんはそうですね、強いですよね。何語喋れるんでしたっけ。英語、スペイン語、ポルトガル語。ポルトガル語ちょこっとね。で、日本語が喋れる。日本、うん、下手くそですね。いや、でも4カ国、4カ国、まあ、あのね、聞いてわかるぐらいかな。うち奥さんはあの電話とかポルトガル語で喋ってらっしゃるんで、聞けばわかる、うん、5歳まではだってポルトガル語しか喋れてない。はいはいはい、そうそうそう、まあ、だからそれはもう、うん、海外行くとホッとする。逆に、なるほど、ホッとする。だからわざわざ海外の飛行機会社選んで行くっていう、うん、その方が全然いい。 そこは本当に強いところなんで、ね、うん、なんか生かして戦いたいですね、これからね、うん、ボクシングの面でもね。まあこう、まあ長々喋りましたが、一周年記念企画、はいはい、うん、上田さん登場したの本当に一番最初の動画だけなんで、多分そう。いや、本当はお蔵入りしたやつあるんだよ。ああ、まあまあありますね。上田さんがすごい昼間から酔っ払って喋ってる。俺が勝手に撮ってたやつ。一応もらうんですけど。あれ絶対ダメだ。はい、ただ、潤滑油って言ってるやつね。そうです。すごい、俺はこのチームの潤滑油になりたいんやっていうやつをすごい昼間から熱く語ってるんですけど、はい、それって面白いのもうここだけなんで。どこだけ、そうです。で、その動画でもちょっとあるんですけど、最後、自分がその動画で、はい、うん、うん、まあこの、なんで始めたかとか、その1年前のスタートの YouTube で話した後に、上田さんが最後にじゃあ意気込みをみたいなの聞いていたんですよ。その時に自分がカメラを持ち替えて、はあ、あったね、そう、思い出しました。上田さんにこう、上田さんの紹介しますって言って、紹介をしてから1回も出てきてない。1回も出てない。これ2回目声ばっかりです。そう、じゃあちょっと、そうですね、時間話も長くなってきたので、うん、まあ1周年企画、こう、はい、ちょっとトークやってみましたが、はい、ありがとうございました。はい、あとは、まあ、うん、そうですね、前、なんだ、1万人登録出たとか、はい、うん、その時にやって、まあ2万人の時はやってないですけど、はい、何にも、うん、まあ、今回、質問も一回募集してやりたいなと思うんですけど、はい、前はすごいボクシングのコアな感じの質問ばっかりだったので、うん、今回は、ボクシング以外のコアな質問以外のことをちょっと質問してほしいなと、うん、あとはなんかこう悩みとかそういうのがあったらちょっと言ってきてほしいなっていうふうに思ってて、うん、まあ、ただそれがボクシングの悩みとか、自分がボクシングやってます、ただボクシングこういうこと悩んでますとかだったらそういうのはいいんですけど、はいはい、まあ、ちょっとボクシング以外のところに焦点を置いたもの、うん、しかも前はポンポンポンってこう、そうそう、ポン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 って返してたのを、はいはい、ちょっと掘り下げる感じ、そこで見てみましょう、うん、個数は少なく、うんうん、厳選してね、はい、ちょっとしっかり一つ一つの質問に対してしっかり答えたいなって思うんで、じゃあたくさんのコメント欄です、コメント欄、はい、うん、まあ、とりあえずツイッターとかでも募集しますか、うん、一応じゃあツイッターとか、YouTube のコメント欄で、そうですね、インスタは募集しなくていいですね、はい、うん、Twitter の投稿のコメントと YouTube のコメントでじゃあ募集するんで、ぜひお待ちしております。じゃあ1周年、1周年、はい、またお疲れ様でした。ありがとうございます、はい、これからもお願いします。